この違いですか。長さ一緒ですよね。長さとコマは一緒で。知ったんですか？もうポチってないよね。知ってないんですか？儲かった金で。その前にみんないろいろ買っちゃってるから。竹川のこれで音が消えるといいね。消えるんですかね。どうなんですか、ユンさん。写真撮ります？いや、映ってるよ。あ、写ってる？これがあれ。古いの。何あれ。古いの。は古いの。なんか今緩んでたよな。完全に。これ何で締めるんですか？特殊工具？違うよ。反対側からしまう。こっち開けなくちゃいけないの？視聴者の皆さんに聞いた方が、誰かモンキーオタの人に聞いた方がいいですか？これどこですか？まあとりあえずクラッチばらさねとネジ締めらんねえし。なんかの混入ですか？じゃあねえ。どこの下にかす。ここに挟まってたの？そう、ここ直せました。わかんねえ。そんな部品使ってねえし、どこにも。プライマリー。謎だぜ。簡単に済むかなと思ったけど、重症もしかして。さあ、どうでしょうね。OK。
こうじゃなかったな。ブレーキのない人生をまた歩もうとしてた。うん。よいしょ。雨降ってこねえかな。なんでガスケットが2枚も来んの？あれ？あ、逆だ。あれ？どっちこれ？こう？こうじゃなくて、ちゃんと本見て。あれなんでこれこんなに硬いの？ちゃんと本に書いてあるからね。あ、これ腰下だからこっちじゃねえや。さあ、シリンダーはちゃんとくっつくんでしょうか。メタルと紙の違いも書いてあるからですね。ノックピンも上と下じゃ確か長さ違ったような気がする。これなんでこれこんなに硬いのこれ？あ、本当だ。違う。長さが。下の方が長いんだ。下のじゃなくて、下に入れるのは短いんじゃないのこれ。短いって書いてあるでしょ。今入れた長いのは違うよ。それ上につくよ。あ、これ逆？違うよ。だからよく見ろよ。どこに入ってんの？オーリング。それも入ってる。うん、ちゃんと確認。はい、これ抜けてるとオイルが戻ってきて、ここからみんなダダ漏れしちゃう。でこれは最初から傷ついてから、ここ液体ガスケットで、
この時うちが持ってた方がいい？全然違う。トラック周りがおとなくしねえし。困ったな。これは何だったんでしょう何だっね。たんだろうそれ。だってないよね。もう俺にはさっぱりわからない。俺にもわかんない。なんだろうこれ。ありがとうございました。はい。